数字悪臭か工具？そこに何か数を入れてみろ。11-4足す5足す1-4は、9。マイナス114足す 51×4 は、マイナス114足す204、90。どうせこれも901なんでしょ。さ、そもそもいいよ来いよって何？ノーコメント。自分で調べろ。まあいいや。それで、この式はどうやって見つけてるんだろ。このアプリのコードが公開されているので、読んでみよう。こういうの全然わかんないんだけど。インデックス HTML ってのがさっきのページそのもので、式を見つけるロジックが JavaScript で書かれている。じゃあ JavaScript だけ見れば式の見つけ方はわかる？多分な。だが、せっかくだから HTML も見ていかないか？まあいいよ。とりあえず、ヘッド要素を畳んで全体を表示してみる。ヘッド？メタデータを含む部分。メタデータ？データについてのデータ。なるほど。まあ中を見よう。タイトルとかか。あとページのスタイルとかな。背景の色とかだね。せっかくだから言っておくと、この言語が CSS だぜ。シンプルなウェブサイトは HTML と CSS と JavaScript でできている。へえ、ところで背景の色の設定が2つあるけど、さっき背景の色が突然変わったのはこれのせい？ああ、CSS の属性セレクタってやつの効果で、後でまた見る。ヘッドはこんなところで、ボディに移るか。ページの中身？もちろん、主な要素は、入力欄と、式を表示する部分だな。タイプイコールナンバーってのは、数しか入れられないってこと？ああ、それでこの ID が下の JavaScript コードで参照されている。数字をなんかの関数に入れて、結果をさっきのやつのインナー HTML ってのに入れてて、それで式が表示されるんだね。ああ、オンインプットイベントハンドラってのを使って、入力欄の中身が変わるたびにこの処理を呼び出している。それで一桁入れるたびに更新されたのか。で、セットアトリビュートってのは、大元の HTML 要素に数字っていう属性を追加して、CSS の属性セレクタを使って背景色を変えている。数字が空だったらこの色になるのか。これは何してるの？ページが最初に読み込まれた時もその色にしている。なるほど。このサイトの主な機能に関係する部分はこんなところだろう。あとはこの、式を見つける関数だけだね。これは長いので別のファイルにあるって次第で、それに移るぜ。とりあえず、いろいろ畳んで全体を見せる。なんか500行の塊があるけど、中身は複雑じゃないから安心しろ。いいよ来いよ1セットで作れる数と式を列挙したテーブルだぜ。ちょっと待って。これは何？後で見る。さて、さっき見たホモという関数が確かに定義されているな。9を受け取ったら 11-4 足す5足す1-4みたいな式を返す関数だよね。ああ、全体として何がどうなっているかというと、ナムズという何かを受け取り、数を受け取って式を返す関数、を返す関数、にさっきのテーブルが渡されている。ややこしい。要するにナムズってのもこのテーブルで、この返される関数がホモだね。そういうことだぜ。じゃあ、まず内側のデモリッシュを見よう。数を受け取って、式っぽい何かを返してる？そうだな。まず、数じゃないものが来たらから文字列を返す。来ることある？入力欄がからの時はから文字列が来る。なるほど。次は、実際のサイトでは必要にならないかもしれないが、もし無限大とかが来たらエラーメッセージを返す。こんな臭い数を論証する必要ある？ここから実質的な処理が始まる。マイナスだったらプラスにして最初に丸9をつける。でこれは？かける1ができたら消している。で丸9は何？何でもいいからマイナス1を表す1文字が必要で、お前が選ばれた。なんで？次、整数でない数が来た時の処理。小数にも対応してたのか。何回 N ってのを計算してるね。小数点の後の桁数を数えている。10の N 乗倍して整数にして、最後に10の N 乗で割るのか。変なケースの処理が終わって、メインの部分に入る。ナムズってのは、あのテーブルだよね。ああ、このテーブルに載っている数は、そのまま文字列に変換して返す。そのままでいいの？これは2段処理の1段目で、ここでは分割のみ行う。2段目で本当の式に変えるんだね。というわけでついに中核部に来たぜ。なんか div ってのを計算してる。ここで呼ばれている関数は、例のテーブルのキーとして存在する数のうち、ナム以下で最大のものを返す。ああ、それでナムを割って、ショート余りをまたデモリッシュに突っ込むのか。この再起呼び出しにより、入力された数が、テーブルのキーとして存在する数の加減乗除で表される。それで、この結果がフィニッシャーってのに渡されるんだよね。ああ、もう主な処理は終わったけどな。その割に長くない？長いのは余計な括弧を消したりする整形処理で、必要不可欠な処理は最初の1行で終わっている。例のテーブルを見て、今ある数字を全部、テーブルに書いてある式に変換。
以上が悪臭数字論証機の主要な処理のすべてだぜ。よかったらチャンネル登録してね。ご視聴ありがとうございました。